ですね、速いですし、頭は非常にクリアだと思いますね。ベガルタ仙台のが用意してきた組織的な守備がちょっと振り回されている状況です。あっとクリアが小さい、また天野です。外を使います、シュート、おー、これがあります。山中亮介、またかっていう感じもしますけどね。いやー、彼はあの距離素晴らしいですね。本当に素晴らしい、自信持ってるし、あの振りがやっぱり速いしコンパクトなんで、キーパーにしてみるとちょっとタイミングずらされる感じなんでしょうね。そうですね、コンパクトな振りでものすごい速いボールが飛んできますから、ちょっとタイミングがね、半テンポこずれてしまうんですね、反応ね。天野の今の判断も速いですもん。そうですね、はい、あの勝負直前に1本自分で打ってたのもいい感じですよね。だからちょっとこう F マリノスの判断の速さにベガルタの選手たちがちょっと